So we are introduced them. 皆さんこんにちは。経年の神田俊明です。Fast mobile systems. こちらはですね、コネーゾ何をやってるかというと、we are face the wing. プレイステーション4放送局っていう、プレイステーション4のモバイル放送局をですね、セットアップ中なんですね。まず見ていただくと、真ん中にある黒いボックスが、これが PS4 ですね。その下にあるのがですね、wow. 電源ユニット。It's kind of the phenomena of made in China. ね、AC でパワーを提供します。そしてその上にあるのが、right. 電池で稼働するモニターですね。Can I more volume up? このモニターを電池で充電してですね、How do I volume up? 表で PS4 をつないで実際に中継をするということなんですが、プレイステーション4にはですね、ゲーム画面を共有するのがありまして、このモニターの上についているプレイステーション4のカメラ、これで映している部屋の様子を実質はゲーム画面共有として世界のみんなが楽しめるようになるんですが、これを部屋ではなくモバイルバッテリー機能で実際外に持っていったらどうなるのかということで、チャレンジしております。で、何ができるかというとですね、2月の21日の日本での発売以前は、日本でのユーザーがいなくてですね、世界のユーザーが見ていただけるというですね、まあ、これはユーストリームとかツイキャスをやったとしてもほとんどが日本のユーザーしか見ることができないんですが、プレイステーション4で面白い画面が出てくると、世界のプレイステーション4のゲーム画面共有のトップの方に上がってくる可能性があるんですね。要するにゲーム画面ばっかりのところに外の映像が入ったりとか、そういうことが起きることによって違和感がみんな見に来るということですね。それで実際そこでインタラクティブに質問に答えて、例えば秋葉原に来てですね、どこそこで何がいくらで売ってますみたいなこととか街頭インタビューをしたりとか、そういう試みをやってます。これが非常に面白かったと思うんですけれども、まずこのビデオではこの HDMI のシンクがですね、HDMI のバッテリーだけでやるとうまくシンクができず、HDMI を電源ユニットから、電源を取るとうまくいったというですね、そういう立証ができる検証をしているところだったんですね。まあ、とりあえずこれは資料映像としてアップしておきます。